こんな症状でお困りじゃありませんか？これからこの症状について少しだけお話しします。平衡感覚の異常と疲労感、不眠についてお話しします。平衡感覚異常による目の酷使はエネルギーを非常に浪費してしまいます。その結果エネルギー不足が生じやすくなります。エネルギー不足の体は重い重力に打ち勝つことができません。下へ下へ引っ張られて独特の体型になります。肩も腰も内側に巻き込むようにして力をためて頑張らなければなりません。こうして強い疲労感、午後になるとバテてしまう、行動要求が起こらないといった状態になりやすくなります。エネルギーをためておかないと睡眠の質が悪くなります。眠っている間はエネルギーの発生が抑えられるため体内バッテリーに充電が必要なのです。体内バッテリーが空になっていては眠りにつくことができにくいのです。こういった症状の方のチェックポイントというのは、まず内股方向の方に多く、手の巻き込み、図にちょっと表していますので見ていただければと思います。あとは親指に力を入れる方に多い、あとは目を開いた状態で片足立ちができにくい、もちろん目を閉じた時の片足立ちはもうほとんどできません。あとは歩いている時にふらついたり、一本線を歩くのになかなかうまくいかない方なんかには非常に多いと言えます。当センターでは来院された方のお体をしっかりと拝見し、不調の根本原因を分析して治療および豊富な指導をご用意しております。今回の内容についてはいかがでしたか？もし何かお困りのことがあったらお気軽にご相談ください。詳しくはホームページをご覧ください。